やめ仲良い。ごめんなさい。あらこもしかしてデコ広い？おはようございます。学生時代の部活の仲間、同期部活の同期でもないだけど。どうしよう、くしゃみ止まんない。やばい、夢そう。ごめんな夢見て。ありがとう、そういうこと。まあ、薬湯だから酒じゃないからこれ。ごめんね。今日マジでめちゃめちゃ鼻ズビズビデーだ。3度目はなかった。よくない、本当に。あんまり鼻の調子が良くないですね。なんでだろう。でも朝起きた時からなんだよね。めっちゃかゆいってなってたから、鼻が。差し替えされる連携で打ちたいわけだから、やっぱ怒らない力なんだろうな。痛い。では本番です。涙出てきちゃった。お供になるかな、大丈夫かな。鼻かみまーす。ブレスユー、ブレスユー、天気。あの子の声がちょっとちっちゃいよ。こういうことね。くしゃみが。まず PC 買うわ。PC ね。なんかいい PC 欲しいよね。失礼しました。ごめんなさい。よいしょー。鼻かゆい。ああ、やばい、くしゃみが出そう。ごめんなさい。鼻かみまーす。最近さ、花粉がすごいのかさ、めっちゃくしゃみ出るんだよね。なんだろう、本当に。エクション、うひゃってなった人いる。くしゃみがなんか変なんだよね。なんだろうね。なんであるがこんなくしゃみが変なんだろう。ね、普通のくしゃみしたいわ。いい加減普通のくしゃみがしたいよ、あるかだって。セクション。そう、くしゃみ。鼻炎なのか花粉なのか何が反応してんのかもよく分かってないんだよね。花粉持ちだし鼻炎持ちだからさ、今日はどっちってなってる。いつも。いやしないから。くしゃみチャンスある？くしゃみチャンス？くしゃみ大量に今日してる。ストローク。あろかの視聴者は、ほんとね、3.5% が女性。96.5% が男性です。佐藤、ないくしゃみでございます。もう鼻がズビズビでございます。くしゃみです。悲鳴じゃない、あれくしゃみだよ。あれくしゃみ。あったら本物の恋はやれ。
ごめんなさーい。浴びせた。今浴びせたよ。あ、それ夢でよかったな。仲良い。小学校入るときには乗れてた気がするんだけど。爆発した今。今、くしゃみ爆発したあるか。この間ママと一緒にね、ミュートと鼻かみぐらいミュートにさせろ。どかー。おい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 ごめんなさい。めちゃめちゃくしゃみ出ちゃった。そういえばくしゃみログもない。今日鼻かゆいんだけどね、まだくしゃみ出てない。エアコンつけてないからかもしれない。あ、出そう。あ、出そうです。出ました。くしゃみのせいで画面見えてない。くしゃみログが助かる。助かったならよかった。どっちを取るかだよな。ごめんなさい。くしゃみパナし。くしゃみパナ。なんかくしゃみをパナします。悲鳴とくしゃみはレジェンド。やだな、悲鳴とくしゃみレジェンドって。なんだその称号。普通に嫌な称号だな。くしゃみまとめも大変そう。くしゃみまとめね、だから一個一個聞いてるのよ。なんかね、AI とかがさ、くしゃみの部分まとめてって言ってできれば楽だったんだけど、なんかね、アルカのくしゃみが独特すぎて AI にくしゃみって判定されなくて、くしゃみしてる部分をまとめてって言ってもね、全然まとめてくれないの。あいつマジ使えねえ。悲鳴あげるっていうかなんというか、ちょっとでもね、ぐだらないようにするためごめんなさい。来月はビッグな女。そう、来月ビッグな女。悲鳴あげてしまいました。悲鳴じゃない、くしゃみだから。ごめんね。もう鼻炎なもんでさ、鼻水ズビズビでさ。ほんと申し訳ないですわ。天気来た瞬間くしゃみ。ごめんね。もうなんかエアコンつけるとさ、パソコンつけると部屋が暑いからエアコンつけてんだけど、エアコンつけるとくしゃみ止まらんくなるのよ。マジ許して。そういう女だから許して。今日は冷房入れてない感じですか？冷房？なんで？除湿が入ってるよ。くしゃみがなかなか出ない。くしゃみが出ないわ。冷房のせいだけじゃないからなんとも。鼻がやばい。鼻がゆい。くしゃみ助かる。鼻がゆい。鼻かんでくる。ここは打ち返してくる。やばい。ちょっと画面見えてない時に2で突っ込んでこないで。くしゃみしてんだから。